はいどうもみなさんこんにちは。元スケモン、今はユウスケです。どこ行ってたんだよ、霊夢です。はい、マリサだぜ。はい、引退発言から2ヶ月、復活しました。ってことでやっていきますか。やっていきましょうか。おい、待てよお前ら、なんだおばさん。お、なんだやるのか、戦いたい気持ちは忘れていません。なんかさ、よくすんなり実況入れるなお前ら。やっぱ説明欲しいのか。当たり前だろ、さすがに2ヶ月で復活するのには理由がいる。そうなんですか。全然わかってなくてさ。草使いすぎじゃない？さ、これは草。休んでいる間に語彙力が皆無になったか。あ、元からですね。そうだぞ。そこはそんなに肯定しなくていいとこ。で、復活の経緯は、まあいろいろあるんですけど、ここ数日のこちらのチャンネルが、何もしていないのに急激に伸び始めまして。そういえばそうだな。何かした時は伸びなくて何もしない時は伸びるこの現象。これをスケモモモの現象と言います。は、スケモンをしてきれなくて笑った。あ、今回からユウスケって呼んでね。そんで先ほどの話の続きなんですが、せっかく人がいっぱい集まってるのに、何も動きがないのもかわいそうだなとか、思ったりしていたので、時間がある時に編集すればゆっくり出せるんじゃね。っていう考え方になってきまして、復活っていう流れです。なるほど、納得するのかそれで。まあ結構迷ったんですけどね、引退理由は別のチャンネルに専念するっていうことだったんですけど、なんか両立できそうな目処が立ったので、まあこっちもやります。あくまで向こうの活動がメインでこっちは時間がある時に出すって感じだろ。どういうことだ、頑張って。誰を応援してるの？今のは自分に言い聞かせました。まあ今後は相変わらずぶよぶよやっていきますが、他になんか希望のゲームがあれば、一応コメントを書いてくれたりすると、ありがたかったりしちゃいます。あ、コメント返しはするの？次回以降からやっていきます。なのでぜひともコメントをしていただければ。コメントしてくれた方は皆さんに Amazon ギフトをプレゼント。そんなことしません。それくらいしないとダメだぞ。それくらいってなんだよ。お前らの金銭感覚狂ってやがるぜ。面白いことを言いますね。そんなに面白くはないな。面白くないやつに言われたくないよ。うさ。そして同時に敗北していく。あ、あともう一つお知らせなんですけど、今後は公開収録として生放送の試合をゆっくり編集します。だから今回のもついこないだのやつなんですね。だから見たことあるような映像なのか。生放送やりつつ、ゆっくりも出す。どうですか、この両立できるシステム。まさにゆっくり実況のエンジニア。あ、ゆっくり実況のエンジニアって言うと誤解されるのでやめてもらっていいですか。まあそうとも言えるよねくらいで認識してもらえば。いや、違うね。気になったら生放送にも来てください。連戦も受け付けているので、こいつムカつくからボコボコにしたいって人待ってます。って言うと本当に来るんじゃない？僕サンドバッグなのか。自分でそれっぽいこと言ったんじゃねえか。最近ぷよぷよやってないんで弱いんで、その辺理解できる人のみ受け付けます。なんか追加条件が来ましたね。とか言ってるけど、どうせ誰でも受け付けるんでよろしく。さあこの上での小競り合いが続きますね。刻んで刻んで嫌がらせしましょう。相手もうまく耐えてくるな。ここの駆け引きが一番難しいところ。でもうまくいくと結構楽しいところでもある。これ、多連結2連鎖。なんかうまく刺さりましたね。出ました、このほぼ実況してないゆっくり実況。それがこいつが作るゆっくり実況だからな。ゆっくり実況者としてバカにされている気がする。実況するよ、こんちくしょう。謎のキレゲー始めたね。前消し戦。お前が苦手だとしている前消し戦。それでもちょっとまともになったんですよ。カウンター少しは勉強したんですから。意外とカウンター作るの難しいんだよね。個人的に一番いいのは L 字を組み合わせることだと思っている。なんか宇宙みたいな形になるけど。初めて宇宙ってワードが出たな。宇宙は絶対真似できないので今後もやる予定はない。これ。このタイミングで撃ったら相手困るんじゃねえか。こっちは結構連作寝ているからね。あ、ほんとだな。相手は伸ばす手段を失いかけてる。あれカウンター撃っても多分帰ってこないんじゃないか。あ、やっぱりな。言うてもギリギリだったけどね。そうなんだよな。まあでもぷよ両者で有利は取れるので、これは勝ちをもらったかな。さて、なんか感が冴えてる気がするぞ。今のはいい判断だったな。歴史の教科書に載るんじゃねえか。そんなんで載ってたまるか。じゃあ保険の教科書で。もっと関係ないだろ。いい形は組めていますね。ここからどう展開するかが私の見せ所ですよ。じゃあ頑張ったらいいじゃないすか。急に冷たくなるんじゃないよ。泣いてもいいのか。あ、大丈夫です。大丈夫ってなんだよ。さあなんか攻撃的な形してますな。これはどうにかして打たせたいところですね。ちょっと大きく動いてみますか。あ、なんか刺さりましたよ。待って、こんなあっさりと終わるのかよ。間違えて本戦発火しちゃったし。ちょっと相手の方が不運だったのもあったね。どうしようもない気ゾロ引いた時にお邪魔ぷよ送ったからね。タイミングが良かったな。本当はこれで終わろうと思ったけど、もう一試合やりたいと思います。まあ動画時間も短くなるしな。そうなんですよね。雑談しますか。雑談来たな。何話しますか。最近のマイブーム。ああ、時期的にもってこと。そういうことではないんだけど。あ、
違うんかい。お前は何やってるの最近。編集ばっかしてる。何？好感度上げ上げ大作戦。違うわい。まともな回答は求めてないぞ。まあそれはちょっとわかる。編集以外で言ったらあとはコナン言うこと。黄色の弾丸。ちょっとみたいなとか思った。お前コナン好きだったんだっけか。いや、YouTube の無料公開を見始めてまたハマったって感じ。中学の頃とか結構見てたけど最近まで見てなかったからね。一気にハマっちゃったってわけですよ。でもあれって限りがなかった。そう、だから最近のコナン事情を知るためにプールに加入しました。最新話はないけど800話くらい見たい放題です。あれって月いくらくらいなんだっけか。1000円とかじゃないかな。って考えると安いよね。そんで今はね、劇場版も見放題なんで、もう、とにかくヤバいですよ。それはヤバい。ヤバいな。ちなみに僕は安室さん推しです。めちゃくちゃ女子に人気のあの人。いや、男でも惚れるわあんなん。安室等で調べてください皆さん。惚れちゃいますよ本当に。どういうところが好きなの？まあ何でもできるスーパー人間なんだけど、やっぱ声がめちゃくちゃいいんすよね。そうなのか。これね、面白いのがね、初期のガンダムに安室とシャアというキャラがいるんだけど、コナンの作者がガンダムファンってのもあってそこから由来されてるみたい。そしてガンダムの安室とコナンの安室は同じ声優の古谷さんっていう。安室等の等は古谷さんの下の名前の通るから来ているんだよね。これ面白いよな。コナンには結構ガンダムネタが入ってるから、そういう点に着目してみると面白いですよ。お前はガンダム知ってたのか。特に言うファーストガンダムと、ガンダムシードって作品なら知ってる。シードは結構ガンダム知らない人にもおすすめだよね。そうだね、僕が初めて見たガンダム作品がそれだったから、機体もかっこいいし色々とおすすめです。気になった人がいたらチェックしてみてな。座布団 LG 目指してみようかな。あんまり使ってるイメージないけど大丈夫。すでにちょっと頭が混乱しています。あ、ミスったな。まあまあ。なんとかなる。負けのフラグが見えてきた。いやいや、勝ち 100% ですよ。根拠のない自信はどこから来るんだよ。自信あっても損することはないから大丈夫。すげえな。向こうは2連鎖、ならこっちは3連鎖じゃい。あ、重ねてきたね。これは割り込まないので伸ばして発火しちゃいます。が結果としていい方向に。そうか、偶然の勝利かこれ。所詮お前はその程度。勝ったのになんでボロクソ言われてるの。